ひょっとしてそうなのかな。まあ変化しちまった体の組織は残ったままらしいんだけどね。ひょっとして刑務所に入ってたのかな。バカ、もうちょっとだったのよ。これとどうしたの。ファンキーはこっちだな、サラダ。父ちゃんの不審きつい顔見るのも嫌だしな。あ、どうしたサラダ。いい気なもんね。全然里にいない。娘の私の顔さえ知らなかった。ママはずっと私を騙してた。それに血がつながってもなかった。制限時間は45分から。パパに会おう。みんな明日のために治療していたのか。パパと一緒にいっぱい。おかしいのはパパとママの関係でしょう。そっちは少しじゃなくてかなりだけどね。私たちのことを大切だと思ってる。だからこそ帰ってこられないの。